つだけ、ちょっとだけパフなパターンいきますか。まあ、多分あんまり歌えないんだけどね。でシャングリラは覚えてるはず。うん。なんてどんぐらい見たのかな。多分何シリーズか見た記憶もあるんだけど、曲は覚えてないんだよね。うん。懐かしいな、覚えてるかね。アンジェラモンド。愚かでいいのだろう。見渡す夢の後、さよなら青君。流れに身を任せ、いつか大人になっていく。少しずつ汚れていくことなの。熟した果実だけ選ばれて、ナイフで裂かれて飲み込まれる前に、僕らは目指したシャングリラ。高すぎた。欲望は抑えきれずに嘘にまみれた。自由を求め続けた。今なら言えるだろう。ここが総楽園さ。さよなら青き日々よ。ちょっとね、喉ガラガラできついね。ごめんね。うん。大切な何かを踏み台にしてまでも、一番高いリングをつかみたかった。なくしてから気づく尊いもの、幼い僕らは窓外れだらけさ。満ち足りた日々の制圧は徐々不安定になる。傷を負ってでも羽ばたきたいと願うよ。愚かでいいのだろう。見渡す夢の後、さよなら青き日々よ。ね、難しいね。ていうかね、結構低めの声をこうアンジェラボイス的な感じでやろうとすると、今ね喉のせいで全然出せないというか変な感じになってるね、ガラガラ声が。うん。ダダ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 。輝く空、無邪気さを装い、すべてを知っていた。僕らは目指したシャングリラ。欲望は抑えきれずに空想にまみれた。自由を求め続けた距離を置いてこそ、自分の大きさを知る。未熟な心はそれさえわからないまま、今なら言えるだろう。ここが総楽園さ。さよなら青き日々よ。ちょっとした喉の時に歌いたいね。うん、ちょっとガラガラすぎてさすがに。うん、82.429、平均が 81.2 とかして勝ちました。まあこんなんでも勝てますかね、一応ね。まあ結構さすがに覚えてるね。後半からぐっと良くなりました。次は頭からエンジン全開でいってみましょう。マジか。まあ多分序盤ミスったからだろうね、多分ね。うん。まあ後半は結構ミスってんだけどね。あの、あろうがね、いいでしょう。じゃねえな、そこだねえな。あ、いいのか。うん、違うな。僕らの目指したシャングリラ。
抑えきれずになとか多分ね、結構音程ずれたりする。ここもかな。それさえわからないままみたいなとこも多分、合ってないと思う。多分ね。はい、というわけで、ちょっとこの曲が好きなんでね、またリベンジしたいかなと思います。ではでは。